What's up, everybody? 凌介っす。みんな、覚えちゃおうかな。俺がメキシコで、コンコンコンと、なんか発掘したの覚えちゃおうかな。メキシコのね、ケレタロっていう町の近くの鉱山で、実は俺、オパール発掘したそのオパール、無事にね、日本に持って帰ることできたよね。よかったな。どんなオパールかみんな覚えちゃおうかな。手元にあります。じゃあ、今は大事な缶の中に入れちゃおうよ。これね、あ、てかここどこやって話だけど、ここはね、友達のちょっと家を借りて、友達が仕事中に侵入して、その間に撮影をさせてもらっちゃうって感じなんやけどね。今俺は大阪にね、だいたい拠点を置いちゃうから、まあ大阪におることが多いんやけど、まあちょっとね、オフ会とかあったりとかで全国をね、この6月は、ガーッとちょっと回りたいなと。まあそんなことはさておき、どんなオパールやったかというのをみんなに見せたいなと思うんやけども、それがね、じゃーんこんな中にたくさん入っちゃうよ。だいたいね5個ぐらいなんやけど、裸でね置いちょくと宝石が傷つくから、結構ね改めて見るとなかなかでかい宝石やなと、我ながらこんなもんよく発掘したなと自分を褒めたくなる。こんなんね、じゃん、見えるかな、みんな見えるかな、じゃじゃんじゃじゃん、キラキラしよう、じゃじゃじゃん、見えるかな、じゃじゃじゃん。まあこういうのをね5つぐらいゲットしたんよね。結構ね大きなもん、現地で撮った時も現地の人にも驚かれたぐらい。ほんでツアーで行ったんやけど、その中の人たちも、うわーなんちゅうでかさやみたいな感じで、みんなね驚いてくれちゃうぐらい奇跡な大きさのものをゲットできたよね。でなんで俺がこのまず宝石を自分で採掘したかっていうと、もちろん俺の死ぬまでにしたいことの中の一つの夢を叶えたことなんやけど、まあっていうか叶えたというか、今叶える途中なんよね。俺は自分で、自分の手で採掘した宝石を、まあ指輪とか、まあアクセサリーにして、将来の婚約指輪とか、自分が愛する人にプレゼントしたいなという夢がね、ちょっとあって、自分で取りに行ったという経緯がある。で、いろんな人にね聞いて、実は知人のね宝石商の方とかいらっしゃって、その方に話を聞いたところ、メキシコはねファイヤーオパールっていうね、オパールの中でもファイヤーオパールっていう、種類の、鉱石が取れるらしいと、実際にね宝石の鑑定ができる方という方にねちょっとお会いしてきたんよね。で宝石の関係ってやっぱり盗難とか、まあね、すごく貴重なものを大切なお客様から預かった宝石とかね、やっぱり個人情報があったりだとか、あとはもう価値自体がねそもそも高いものが多いということで、顔とか場所は、ま、絶対ね、公表できないんやけど、こんな感じでね鑑定をしてきたと。オパールの間違いよね。おー、すごいオパールやありがとうございます。メキシコに感謝ですどう、すごくない、本物やってよ、このオパールたち 99% 本物でーす。なんやけど問題はこの石がでかすぎる。まだでこっからね宝石を取り出さんといけんのよ。この作業、まあ切り出しとか研磨っていうんやけど、この研磨っていうのは普通職人の人にやってもらうよね。いやでもせっかくこんなでかい研磨を取ってきて、違う、こんなでかい宝石を取ってきて、まあどうせやったら自分の手で全部ちょっとやってみたいなってことで、こういう知見のある方にお話を聞いたところ、なんとね、できるできないを置いといて、もうやるかやらないかの問題から、自分でもやれると、もうそうやったら自分でやるしかないなと思って、ちょ自分で今回はほっとってきた宝石を、研磨して宝石を取り出してやろうかなということをね、ちょっと動画にしたいなと思います。それに必要なものを聞いたところ、こんなんがいるらしい。じゃんドーン、ピラニアの糸の子。やっぱ石を切るから最強の歯がいるということで、これドーン、ピラニアじゃない、ダイヤモンド買えばステンドグラスとかタイルとかね、これで切れちゃうらしいよ。宝石を取り出してちょっと磨いてみようというのを今日やってみたいと思います。よし、じゃあ早速やってみるぜ。よっしゃー、準備できたよ。見てこれ、ダイヤモンド糸の子、すごいね。ダイヤモンドこんな硬いんやな、もうマジ知らんかった。こういうこと体験してみると新しいことを知れんもんね。楽しい、新しいこと知るって。この体勢きついけど、まあ正直ミスはするかもしれん。まあでもそれはもう全部自分の責任やからしょうがない。早速じゃあね、こいつ、これファイヤーオパールでもね、また違う種類のやつらしいよね。てかそもそもこいつ岩が切れんのかっていうのもね、ちょっと試したいと思います。いきます。おお、ああ、ちょっとずつ、ちょっとずつね、すごいわこいつ、だいぶ入ってく。岩がでけえ。
人に使ったらやばいなこれ。見てがっつりここわかる、すごいわ。ぶっちゃけね、電動を使うっていう方法もあったんやけど、電動はちょっと味気ねえなと思って、一瞬でピヨンピヨンピヨンって終わるのと細かい作業ができんっていうね。これダイヤモンドの歯いかれるんやないかな。宝石周りだけ器用にちょっと取り除くという、これはもう信じてやっていくのみ。わからん、もう正解がどこまで宝石が入っちゃうんかな。なかなか難しいよね。でもだいぶ削り始めたよ。あー、宝石が割れとる。あー、割れてしまっとる。なんてこった、見てこれ見えるかな。これもでも全部アクセサリーにしようかな。まあ自分でするっていうのはね、責任も全部自分で取るってことやから、もしまあね、これぐちゃぐちゃになったらまた取りに行けばいいし、しょうがない。全部自分でするっていうことに意味があると。で、宝石の中にもね、硬度っていうのが硬さの順番があって、オパールは柔らかい方らしい。やっぱ一番硬いのはね、ダイヤモンド。でもな、これ自分でやるっていうのがまたね楽しいし、なんかプレゼントするときに思い入れがねより深くなるっていうか、こうやって指輪とか宝石の宝飾品とか作るのってこんだけ大変なんやなっていうのをね身に染みて感じれるっていうか、でもこうやってやるからこそ愛情が出てくるってもんやないかな。おー、1個取れた、すげえ、むっちゃでかいの取れた。見てほら、あー見えるかな、ほらこれすごくない、ほら結構でかいよ、ほら。まあまあええと思う、引き続き頑張ろう。なかなか労力使うね、やっぱ自分でやるっていうのは。おお、疲れた。いや頑張ったよ結構。ほらもうこうやって根こそぎ取ったり削ったりして、結局ね結構大きいもん取れたよ。ドーン、ほら結構がっつり取れたよ。ちゃんと取ったんよ。頑張ったな、ありがとう。これで終わりじゃないよ、もちろんここ取ってからが勝負やから。まあこれだけでもね、まあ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 綺麗やなと思うけど、この後何をするかっていうと、装飾品として綺麗に見せるために磨きます、こいつを。特に大きいこいつらをねピカピカ磨いてあげたいなと。ちょっと綺麗に、見栄えを綺麗にね、紙ヤスリ使います。で、紙ヤスリっていうのは番号がついちゃって、この番号がね小さければ小さいほど、粗くなると。で、今回は120と240で、大きければ大きいほどね細かくなってって仕上げ作業に向いてくると。まあここでね全部完成させるというよりは、ある程度型をねちょっと見てみて、でそこからねどういうちょっとアクセサリーにできるのかなというのをちょっと考えていきたいなと。これやっていきまーす。見て、結構綺麗になってきたし、ほらこれもだいぶ綺麗になったやろ。ほら見て、綺麗。これはなかなかの宝石やぞ。これはなかなかピカピカになったやないかな。これよし、次のやつ240番で削っていこう。ほら見てよ、だいぶピカピカになったっしょ。ほら光り輝いてない？ほらね、これとかすごいやん、キラキラ。ほらこれちょっと小ぶりやけどね、綺麗。いやだいぶ時間かかった。もう編集で、もうこの動画自体はねそんな長くないと思うんやけど、もうとにかく切るのが大変やった。さっき撮れたのがこんな感じのやつ、結構綺麗やろ。形はまだ微妙やけど、いや自分でな、取ってきたやつをこうやって自分で中削って見れるっていう、なんかすげえ感動する。この岩たちも喜んでくれるかなと思って。まあね、これはまだまだ終わりじゃなくて、まだこれは始まりやから、またここからアクセサリーをちょっと作ったりとかしてみたいなと思うんで、まあこうご期待ということで、楽しみにしとって。他の国でもね、いろいろ宝石取れる国がたくさんあるけさ、まあそういう国にも行っていろんなものをねまた取ってきて、こうやって自分で作業してまたアクセサリーとか作れたらなということやな。まあこうやってね、自分の死ぬまでにしたいことを一つずつ叶えていく、なんかすごく実感する。なんかやってよかったなって、なんか常に学びやしね。こうやって宝石関係のことも全く知らんかったし、研磨なんていう単語も俺正直知らんかったし、新しい自分になれるものになるなって、こうやって夢叶えながらね段階を経ていくことに、
だからそれのこの作業が一番楽しいな。でそういう新しい人の業界にねの人とも話して新しいことも学べるし、なんかそれが一番嬉しいし楽しい。そしてこれを形にできることがまたより嬉しいんで、またこのシリーズ楽しみにしとってください。ということで今日の動画は以上となります。また宝石のシリーズ楽しみにしとってね。みんないつもご視聴ありがとう。チャンネル登録よろしくね。ということでバイバーイ。